たら全然それ持ってきてさ、それをちょっと量が少ないから半量をそこにこう薄く敷くような感じ。半量ちょっと多めでもいいんだ。なるべくまんべんなく。まだいける。やっていい。足りなくなったら足りなくなった。作るとこ作れるんだから。はい。まだ蓋しないで。その上にもうあんこをのせちゃう。そうそう、少し流して平らにして。全部じゃ多いけどね。適量。ごめん、薄くやるのが良かったんだけど、出す時に薄くね、こうもういいよ、それで。それでやるしかない。いやいや、そんな技術はなくていいよ。まあ、それ以前の。いや、全部使わなくてもいいよ。多いかもしれない。で、その上にまたかけて蓋をすると。バターをさ、バター入れなそれ塗るの。ここに塗るの。中にも入れ塗ってある。じゃあ中に入れるの。粉はね、まだね、粉はいくらでもあるからね。卵も2回戦3回戦できるっちゃダメだね。全部使っちゃってもいいよ。あそこが溶けて空洞になるんだよ、空洞に。かぶせてすぐひっくり返したらいいと思う。かぶせてちょっと一回ひっくり返す。で、火が弱いね。弱いっていうか、この遠い。で、結構手前がね、生になりがち。先の方だけ焼けて手前が生になりがちだから、その辺火加減を。
時々さひっくり返してもう一回ぐらいひっくり返してでどっかで一回片面というか開けてみてどっちかが開くはずだからで焼き色を見て